まり君の肩みたい探していたんだずっと。もう迷わないここから始めよう。これは70億分の一人と一人が出会って恋に落ち、そして当たり前のようにキスする。ありきたりな話さ、興味ない顔して不意に仕事目の君が好き。俺なら一生頑張りそうさ、気づかれないように手を抜く。ダメな僕見つけ仕方君も好き、一生君に重ねて憧れていたんだずっと。ちょっと待ってね、これ配信やってるんですけど、携帯が。